おやすみ。さあ、みんな一緒に。イモベツの国道沿いにクマが出たらしいよ。あらまあ、果樹園の方？いや、ヒリヒリ岳の方。結構近いぞ。危ないな。ボク君、笛持って歩くかい？何それ？山の中に入ったら時々この笛を吹くの。するとヒグマさんが寄ってこないんだわ。クマよけの笛を手に入れた。ではいただきます。いただきます。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。青りんごさん、11ヶ月目の購読、ありがとうございます。13H さん、100チア、ありがとうございます。ナフマッタなし。マルタルキさん、8ヶ月目の購読、ありがとうございます。いつになったらひかりちゃんできますか？ひかりちゃんは出てこないかな。俺はヨシカさんに会いてよ。まあ今日卵生まれてねえわ。ボク君、近所にクマが出たらしいから遠いところに行くときは気をつけるんだよ。分かったよ。山の中に入るときは何か音が出るものを持っていくといいよ。なるほど。遠いとこってさ、どこなんだろうな。そう言われてしまうと僕は遠いとこに行きたくなってしまう。僕くん、今日はもう子牛にミルクあげた？そうなんだ。いい？相手は生き物だから絶対忘れないでね。どうでもいい仕事なんて一つもないんだわ。なんか聞いたな、これ。僕くん、今日の晩御飯は何でしょう？何でしょう？ピリッとカレー料理です。なんだろうな、今日のご飯。イカリングフライかな。いや、かぼちゃの肉あんかけかな。カレーかな。じゃあ当たるか外れるか分かんないけど、楽しみにして待っててね。よし、これをイカ飯にあげればいいんだ。イカ飯。死ね。アントワネットいつもマッサージしなくても出るな。優秀だ。よし、いい子だ。スライド式。ああ、マッサージ。よーし。
まーん。花子。今から配信見に来た人、何なんだろうこれって思うだろうね。何なんだこの配信って。イカメシは一生懸命ミルクを飲んだ。大満足。おー来てるぞ。この一応やられてない？巣から落ちちゃったのかな。お稽古。よし、これでバッチリだ。パフパフ。どうやって登ったんだここまで。そしたら水やりだな。水。おお、なんかおじいちゃんいる。おい、俺の作った野菜盗むんじゃねえ。ほら。おじいちゃん、今日はどこにも行かないの？今日は日曜だから農協の方はないのさ。ここはじいちゃんの畑なの？そうだ、あんまし手間かけられねえから小さい畑だけど立派なもん作ろうとして頑張ってんだわ。僕も手伝っていい？ああ、いや、どうぞどうぞ。せっかくなら時々坂のホースで畑に水撒いてくれると嬉しいな。俺の畑だよ。立派にうがってきたら僕ちゃんにもあげっかな。行くよおじいちゃん、水。怒られたい。飽きたなこの服。やっぱりあれなんじゃないかな。やっぱこれでしょ。僕、試しに吹きガラスをやってみたいな。そろそろ言い出す頃だと思ってたよ。やりたい。というわけで、今からこのお姉様が言うことをちゃんと覚えることができたら、ちょこっとだけ吹かせてあげてもいいよ。やってみたい？うんうん、任せといて。いいかい？まずそこの四角い装置は、出来上がったガラスの温度を徐々に下げるための除霊釜。うんうん。その釜の火が見えているところは巻き口。へえへえ。ここに2台並んでる丸い穴の開いた装置はガラスを吹いている最中に再加熱して焼き戻すために使うだるま。ふむふむ。だるま。そしてガラスを吹く鉄の竿が吹き竿さ。ほうほう。全部わかった？ちんぷんかんぷん。じゃあ問題を出すよ。どこまでちゃんと覚えてるか確かめるからね。うん、僕頑張るよ。では第1問。徐々に温度を下げるための除霊釜。第2問。釜の中央の火が見えているところは巻き口。第3問。ガラスを吹いている最中に再加熱して焼き戻すために使うものはだるま。第4問。ラストクエスチョン。
ガラスを吹くための鉄の竿は？あぶねえ、真ん中にするとこあった。ずるいぞ。キザを。4問中4問正解。なんと全問正解で100点満点です。パチパチパチ。というわけで合格だよ。意外にやるじゃん。あれ、我々はなぜここでクイズ番組を？え？ガラスを吹かせてくれるって言ったんだよ。ああ、そうだったそうだった。ボケてんのか。いいかい。とにかくどんな動作も素早く、うんうん、正確に、うんうん、そしてクールに。お姉ちゃんちょっとうるさいよ。ごめんなさい。黙ってろ。お、そろそろ調子をつかんできたね。ああ、暑かった。やっぱ本当は長袖シャツじゃないとダメだね。え？長袖の方が暑いんじゃないの？いやいや、できるだけ皮膚を隠していた方が楽なんだわ。注意してくれよ。俺をこの格好を注意してくれ。うーわー、外に出たら涼しい。私がガラス吹いてる時の気持ちちょっとだけわかった？まあね。なんで笑うんだろう。笑うだろう、この格好で来たんだったら。今日も頼むぜ。こんにちは。よし、またまた一句できたべ。なんて、なんて。太陽に羽を焼かれて死んだセミ。残酷やんけ。太陽に羽を焼かれて死んだセミ。なんてんや。30点だな。え、こりゃ随分と厳しいな。俳句教えてくれ。じゃあ今日も頑張って作ってみるべ。もうおしっこしたようでしか。お、なんか赤く光った。何これ。ああ、そういうことか。セミシグレおしっこしたよ、死んだセミ。ん？セミシグレ焼いて食べたら死んだセミ。あ、違うな。このおじさん、よくわかんないところでポイントくれるからな。深いんだかよくわかんないかわかんないけど。やっぱセミで挟むのいいんじゃないか。セミしぐれ、おしっこしたよ、死んだセミ。まあまあだな。採点は。なあ！次回また精進して頑張るようにな。わかんねえマジで。ん？また何かよっかい？よっしゃ、じゃあ牧場の向こうまで一緒に行くべ。
おしっこ、おしっこメタだからこのゲーム。ありがとうおじさん。なんもさ。この僕の3の俳句においてはおしっこメタだからね今。暑いから、あの人の中で。おしっこブームだからね今。何か聞きたいことあっかい？おいおい、ついネタ切れかお前、もう。何も教えてくれないのこれに。じゃあまた何か聞きたくなったら僕に話しかけてね。ええんか、あんなんで俳句界隈舐められちまうぞ。いいのか、俳句ってこんなんなのかって思っちゃうぞ。七夕なかなかすごかったろ。うん、びっくりしたよ。なあ僕ちゃん、何か俺様に聞きたいことあるか。髪切りはみんなとにかく技が強いのさ。強いね髪切り。髪切りなんてそんなのありと思うかもしんないね。勝負の世界は非常だぜ。なんか前でも言ったの。まだ何かあるかい。じゃまた用があったら話しかけてくれよ。レンガって何個必要なんだっけ。ここ5個だっけ。5個。俺何個持ってんだ。待って、俺いっぱいお菓子あるんだけど、これもらったやつか、まさし。すごい。オレンジガム食べる。口の中いっぱいに広がる不思議なオレンジ。読めなかったんだけど。勝手に消えた。あと2個だ。あのガム好き。お。え。君は誰？メイちゃん？メイちゃん。王様だよ。王様？王様？王様だなんて意外に偉い人だったんだね。めーちゃん、今日も泳がないの？うん。やるぞみっちゃん。せっせっせってやる。よし、少し早くしてみよっか。いくぞ。じゃあ始めるよ。タンバリンの音に合わせて丸ボタンを押してね。任せろ。せっせっせーのよよよ、アルプスに積まんじゃく小屋の上でアルペン踊りをさあ踊りましょう。あーどひゃあ、うわ、あれどひゃ、えぇ、うわ、あれどひゃ、うわ、あれ、うわ、王様！あれ？どひゃ？うわ！あれ？かなり間違っちゃったね。明日まで川遊びなんだ。水泳大会楽しいよ。ねえ、ここで泳ぐのってちょっと寒くない？でも今泳いどかないとすぐに寒い季節になっちゃうしょ。だから頑張って泳ぐんだ。なんでミッシャンが虫相撲に参加してないか。これは僕が考えるに、おそらく最後の秘密兵器というのはミッシャンなんだよきっと。あ、虫相撲やんのかい。わやにしてやるぜっつって多分来る。そのうちわやにしてやるぜわやにしてやるぜっつって。私もやるよ。最初は私ね。ごめん、
持ってないんだわ。じゃあこれでどうだい。うわでけえ。残りカード72ミリだと。今日も無敗で終わっちまうのか。敗北を知りてえな。よし行け。もう押しが違うもんな。なあ苦しい。じゃあ次は俺の番ね。みっちゃんが最終兵器は私を釣って王様釣っドーンつっ頑張れ。今回は今回さ行け王様ドーン。次は私だよ。よいしょよいしょ勝ってね負けないで。あーなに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 。え、あー負けちゃったしや。なあいつキモ。次は僕の番だべさ。よし行け。よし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 。まあ、強い強いこいつ強くねマジでこいつ。残り神切りってやつ。あなあ悔しい。お次は俺の番ね。いけいけいけ頑張れ。うわ負けちまうよ。うわ何俺の勝ちだぜ。あ強こいつ。時間かかるかな。めんどくせえな。パンパンパパン。どうだ。あいつだけがうちのエースじゃねえんだよ。次は私だよ。よいしょよいしょ。やっぱりこの虫相撲オンライン。こいつはな5万円のガチャで引いたんだよ。SSR 薄葉カマキリ。待ってね。お前らの無料ガチャで勝てるわけねえだろ。おら。あれ。私の負け？カナブン負けちゃったしや。次は僕の番だべさ。よし行け。なんだこいつ。エゾカタビロサムシだと。うわまずいっしょ。あ負けちゃったべさ。じゃあ次は俺の番ね。札束で殴るんだよ。行けほら。ノラ負けたよ。どうだこれが5万円の強さ。次は私だよ。勝ってね負けないで。うわギリ。あ負けちゃったしや。次は僕の番だべさ。よし行け。ああ負けちゃったべさ。敗北を知りたい。じゃあ次は俺の番ね。ミラスガさん購読、ありがとうございます。 Z1124 さん購読ありがとうございます。うん。やめてもらっていいですか。敗北を知りたい。カッコ2杯。次は私だよ。勝ってね。うるせえ。行けほら。負けないで。うわおお。負けちゃったしや。何そのカウンター。敗北を知りたい。よし行け。うわまずいっしょ。なあ悔しい。次は俺の番ね。いけいけいけ。無駄無駄そんな押しちゃまよ。うわっギロチン。負けちまうよ。
やばい、キロチやれ、キロチやれ、やばい、やばい。おお、やっぱミヤマクワガタのメッサ強えな。こいつだけなんだな、いつも苦戦すんの。ジャガイモ専門が行くか。頑張れ。ほら、やべ、押しで負けてる。地味な戦いや。わざわざ3位からな、あの攻撃クワガタ。うわ、負けちまうよ。ちょっと地味ですよ。おい、今回は今回さ、ごめん、持ってないんだわ。次は僕の番だべさ。よし、やべ、悲鳴クワガタ来た。あ、弱いじゃん。うわ、まずいっしょ。踏ん張れ、こらえろ。は、頑張れ。うわ、まずいっしょ。やべ、うわ、え、あ、大したことねえな、おい。じゃ、次は俺の番ね。手加減ってやつだよ。頑張れ。やった、いけるぜ。やりよる。やばい、負ける。このまま、うわ、このまま何も技出さなかった、負ける。頑張れ。こういう時はボタンを連打すれば。ほら来た。うわ、負けちまうよ。ボタンを連打しちゃう。なんでだ、L と R の連打だ。うわ、負けちまうよ。いけ、出せ技。うわ、負けちまうよ。出してくれ。俺の勝ちだぜ。なんで、ナイス、勝てねえじゃねえかよ。こういう敵にはこういうやつはいいんじゃねえか。いけいけいけ、頑張れ。うわ、つえ、ほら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 、煽って煽って。やった、いけるぜ。やばいやばい、押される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 。あ、多いぞその交代。行こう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 。うわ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 。いけるぜ。おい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 、あ、いいよ、あ、いいよ、おいおいおい、頑張れ。やった、いけるぜ。やばい、負ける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 。押せ押せ。あ、いいよ、おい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 、やばい、押される、踊れ踊れ踊れ、押せ押せ。俺は勝ちだぜ。
誰が勝てるって言うんだこいつに。ダメだ、もううちにはいねえ。いつかはラーメン、行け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 、頑張れ。深山か、深山のメス強くねえか、なんだこいつ。頑張れ。うわ、負けちまうよ。いや、ちょっと待って、深山のメスマジメタじゃない、これマジ勝てないんだけど。だって6勝1敗でこれでしょ、マジ強くないこいつ。おっしゃ。あー、ごめん、持ってないんだわ。次は僕の番だべさ。なんでまた出してくんだよ。うわ、まずいっしょ。いいぞ、はい、もう一発。やばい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 。よし行け。深山のメス、いくら金をつぎ込んでもいいからゲットしてやる。課金する。粘れ。やったね。あいつ欲しいな。あの 2.4 匹分だったよ。そうでしょ。安いな、 2.4 匹って非常に。交換できんぞ、交換するか。よし、じゃあそれとばくるぜ。うえ、ありがとう。うえうえ、よし行け。うえ、課金してきたぜ、おい。わ、まずいっしょ。お前を倒すために課金してきたぜ。おい、休んでなよ。わ、まずいっしょ。やばい、一発なんか技ぶち込まさないと勝てねえぞ、これ。やっぱこいつ強え。じゃ、次は俺の番ね。やっぱ強え、こいつ。いけいけいけ、頑張れ。押す、できた、押す。頑張れ。いて。でも普通にメスの方が強くね。やった、いけるぜ。うわ、負けちまうよ。押し切れ、押し切れ。ほら、負けちまうよ。しかもめちゃくちゃ成長する。ごめん、持ってないんだ。見つけちまったか、メタを。ハヤト、チェンジするべ。じゃ、次は俺の番ね。お前ら、なんで深山しかって出してこねんだこいつ。
全然痛くもかゆくもねえや、そんな。おら負けちまうよ。馬力が違うんじゃ、おら。今回は今回さ。すげえ。ごめん、持ってないんだわ。あ、僕持ってない。ハヤト、チェンジするべ。俺持ってないぜ。はあ、緑、チェンジ。誰も持ってないみたいだ。やっぱりこいつはメタだったか。じゃあ、これで決まりさ。頑張れ。うわ、負けちまうよ。今回は今回さ。弱いでやっても相当なそうだな。この虫も10勝だべさ。名前をつけてあげるっしょ。やっぱ俺あそこの木でね、このミヤマクワガタメス捕まえた時になんか運命感じたんだよな。やっぱこのクワガタがやってくれるって俺思ってたんだよ。今名前つけるのすげえなんか感激してるわ。すごい。いや、なんだろうな。やっぱ運命感じたからな。スーパースイカだな。次は私だよ。まあ弱いじゃ相手にならないからな。今日はやめとこう。帰れ帰れ、ほら。そんじゃ僕くん、また虫相撲をやりたくなったら呼んでね。帰れ帰れ、ほら。どこ行こうかな、暇になったな。この存在感やばいな。どっか遠出してみる。こっちなんだっけ、どこに繋がったんだっけ、こっち。あれ、こっちはここなんだ、ここ。おお。お、ああ、こっちになるのか。登れたんだ。あ、ここに繋がるのか。あと赤レンガどこにあるんだろう。わかんねえ。赤レンガどこぞ。あと2個どこぞ。やっぱり草滑り中にあるんじゃねえか、これ。もしかして。マジ？あれ超難しいんだけど。あれ、こっち行けないか。おう、アラブ。何がスーパースイカ取るとボーナス確定じゃ。プレミア役でしょう。うるさいわ。緑ちゃんの靴下。じいちゃんの家に赤レンガねえか。どこにあるんだろうな。
パカエレンがあと2個。うボク君、今日の晩ご飯は何でしょう。ヒント、ピリッとカレー料理です。カレーライスだよ。当たるか外れるかわかんないけど、楽しみにして待っててね。そうそう、呼ばれるんじゃないか。あともう少しだ。どこだろうな、カレンが。もう一回草滑りしに行くか。でいいかな、間に合うか。絶対ね、草滑りにあるって、絶対あると思うんだけど俺。絶対あるぞ、あの感じ、あの感じ絶対どっかにあるぞ。6時です。夕飯の時間だよ。僕、ツバメのヒナを救ったよ。巣の下に落ちてたんだ。そりゃ大変、よかったね、見つけて。うん、そうだね。まだ無傷で5は残ってるね。なかなか偉いぞ、僕くん。ちょこっとだけ見直したわ。じゃ、いただきます。いただきます。見直した？さっき靴下変えちゃったけど。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。あれ、お母さんいないぞ。あれ、みどり、ずいぶん髪が短くなったな。たか。おじいちゃん、酔ってる？おじちゃんはあっちへ帰ろうって思ったことはないの？たまに思うよ。どんな時？雪が一晩に1メートルも積もって外に出られなくなった時かな。あれ、なんか聞いたことある気がすんな。俺が戻っているのか。それって帰れないじゃん。そうだよ。なんだこの観測、ボケてる。あれ、お母さんどこにいるんだ。K3ONK5 さん、7ヶ月目のことからでます。いっちゃんボケてる。タモさん、ことからでます。この家ってすっごく古いよね。うん、だからもう50年は経ってるって。なんで知ってんの？喧嘩売ってんの？売ってるよ。虫相撲で対戦すっか。あ、何かを成し遂げてご褒美が欲しくなったらまたここにおいで。うん、分かったよ。はい、赤いレンガでもくれんのかな。あれ、どこにいるんだろうな。初めてこっち来ちゃった。えらい、今日もお風呂に入る俺。
偉すぎる。杖の時のお風呂に入ってる時の会話とか好きだったんだけどな。さすがに緑ちゃんと一緒にお風呂入んないか。お。晩ご飯はピリッと元気、男爵芋がゴロゴロ入ったカレーライスにフルーツヨーグルトとプチッと弾ける枝豆をつけてみました。僕くん大正解でした。昼間家の中にいても聞こえるけど、格子の首についてるカランカランってやつ、あれってなんていうの？あれはカウベルだよ。カウベル？どこでカウベルなの？知らない。カウベル。まさきさん購読ありがとうございます。よし、じゃあ今日も終わるか。サイクリンロード。8月8日。え、8月だったっけ ?4 月だ、ほんと。あれ ?8 月合ってるか。ガラス工房のめぐみさんに頼まれてちょっとガラスを拭いてみた。硬いものが柔らかくなるなんて不思議だな。では皆さん、おやすみ。Thank you.